じゃあ頼んだぞ。任せて。もうお兄ちゃん遅い。悪い、よく来たな、かすみ。妹？ああ、親の都合で俺が面倒見ることになって。ごめん、一日だけだから。ちゃんと銅像に見えるかな？いや、普通でいいです。お兄ちゃん？話聞いてた？ああ、ごめんごめん。なんだっけ？なんか臭いわ。魚臭い？私臭い？これは匂うぞ、ワトソン君。お兄ちゃん弱い。もう一回。お兄ちゃんのケーキ美味しい。あいつのことだから。辰巳、私もおやつってなるかと思ってたのに。コスミ、アヒルちゃん、辰巳がいるのに会えないのは寂しいね。最初から怪しいとは思っていたのよ。あなたね、お兄ちゃんをたぶらかす悪い女。男？男でも女でも関係ないだから。お兄ちゃんに近づく虫はマスタチオ。虫じゃないよ、魚。あなた何者なの。やっぱりバレたか。辰巳、辰巳。こら、お兄ちゃんに触んないでよ、変態。かすみ、隠してた俺が悪かった。こいつは若さ、訳あって一緒に住んでるんだよ。一緒に？じゃあなたまさかお風呂もお兄ちゃんと？え、ああ、たまにね。私なんて幼稚園の時から入らせてもらえなかったのに。ずるい、ずるい、ずるい。でも辰巳から入ってくるんだよ。若さし、ずるい。私だって一緒に住みたい。かすみ、このことをみんなに内緒にしてくれたら、今度来た時お前の言うこと何でも聞いてやる。天然の地頃、末恐ろしい子だな、辰巳は。子供はあんただけで十分だ。約束だからね、お兄ちゃん。こんなとこにお兄ちゃんのシャツが。お兄ちゃんの匂い。居候は見た。アヒルちゃんも見た。